一生継ぎ天下統一を目指し平和と本性相互分寸としてみたものの、信玄ここあの長身たち各々より異論百出我が意を入れず、西より襲来す織田軍団我が領国に攻め入りし、今この時こそ武田の部位を天下に示し、次々と城を明け渡し、あの高登場